皆さんこんにちは、アニャです。電気代節約や災害時の調理、ソーラークッキングの撮影が雨で進まないので、今回はラッカーをストレスなくスプレーするためのワンポイントをお届け。用意するのは小枝とか割り箸、あとガムテープや空き缶、それに艶消しの黒ラッカー、軍手にビニール袋、マスク、ゴーグルです。まず割り箸を空き缶の幅に合わせて V の字にしたら、持ち手部分をガムテープでぐるぐるっと巻きます。ここで缶を逆さにすると、こうクロススプレーをね、プシューってするときに手が汚れずに全体にスプレーすることができます。手にね、麻痺や震えがあったり、10歳くらいまでのお子さんがスプレーするとは場合には、先に割り箸にテープを取り付けてから軍手をして手を切らないように、缶の内側に箸を貼り付けます。生ジョッキ缶がおすすめって前回にお話ししたのは、生ジョッキ缶って最初から口をつけるように切り口が加工されているので、普通の缶を缶切りで切ったりとかでバリ取りするよりは安全性が少し高まるのかなと思って、生ジョッキ缶をおすすめしておりました。そして、缶の内側の箸を貼ったね、反対側紙にも同じように割り箸をテープで留めると、こう缶がね、左右に揺れたりスポッと落っこったりせずに安定することができます。お子さんがね、工作だとかにあまりまだ慣れていないとか、ちょっと不吉祥さんだったりとか、手が小さいお子様だとかね、いらっしゃいますので、そういう場合は最初はね、キャップ付きのこう一番ちっちゃくて細いコーヒー缶、例えばドトールのブラックコーヒーだと 260g なので結構ちっちゃいんですね。なので、そういったようにちっちゃかったり細かったりして、こう子供の手の大きさに合わせたようなところから、練習を始めるっていう感じなのが、失敗するべきして失敗して、自信や創意工夫をなくさせてしまうことを減らすことができるのかなと思います。これって女性に例えると、男性用のでかい靴を履いてね、ガバガバっと走ってても、こう、ブッカブカで、早く走れないのにですね、なんで走れないの?とか、あ、ちゃんと走って、やる気出せばできるよ!あ、みたいな、精神論とか、疑問系?なんでできないの?ってあれですね。とか、この、マウント気味にですね、あ、できないんだ、とか、言われてですね、しまってもですね、物理的にサイズが合わないのが原因でうまくいかないだけなんじゃいっていう話じゃないですか、という道理と同じで、やはり子供も同じで、成功体験を増やしていって、で、自己肯定感や自立心を育んであげるっていう、そのための基本は、その子のサイズに合ったものや考え方や方法で大人に起因する失敗をさせないということが、こう、ああ、もう自分ではできないんだな、俺もできない子なんだな、とか、私ってダメだから、とか、こう、やる前からやらない理由をつけてね、ああ、だからやらない、とか、自信ないから、なんていうね、暗示ですね、洗脳ですね、親がさせないためにっていうような方法論を考えたのが、モンテッソーリ教育法になります。第1話でお話ししたかな、将棋の藤井聡太さんとかがね、やっていたっていう教育法になります。例えば8歳から9歳でも、その子の手の大きさや反射神経や運動神経、あと判断処理能力に合わせてこう用意していってあげることが大事だったりします。この写真は、初めてクリスマスケーキをみんなで作ろうというイベントでやった時の20年以上前の写真になりますね。なので、ちょっと、画像が荒いのが、続くと思いますので、ご了承ください。見ていただくと、真ん中の子とかね、腕がぶれずに安定して操作ができるよう、縦膝やあぐらで上半身を支えやすくするよう、テーブルはあえて低くしています。このボールとかお皿、あとケーキのスポンジなんかも、こう小さくしてあげると、神経の伝達経路や筋肉との協調運動が発達途中の段階のお子さんたちとかね、軽度発達障害のある方、もちろん大人の発達障害グレーゾーンの方なんかの、まあ学校や職場、あと家庭での、こう、人材育成とか、労働環境改善
これで学校で言うと学校の教育の環境改善になるんですけど、あとはこう効率アップだとかね、社会的に家庭も学校も会社もおおよそ共通している概念になってきます。こうね、手が小さくてもサイズに合えばね、この真ん中の丸みたいにこんな感じでしっかりと思ったように失敗しないで動作するための持ち方っていうのができるようになります。初めてのケーキ作りなのに、あ、もうちゃんと持ってとか、あと床に落ちたわよとか、あ服が汚れるとか、なんでできないのとかなんて、こう大人目線でね見て思えばハラハラするんですけど、そういうのって注意されたり怒られたりしちゃうと、もうワクワク楽しかった気分ももうしょぼーんとなって、もうもう何にもやりたくないよ、もう次、いやいいよ、俺めんどくさいしみたいな感じになったりですね、わあ失敗しちゃった、垂らしちゃった、やっぱダメだな、うまくいかないなみたいな、そんなマイナスな記憶が残ってしまうかもなのですね。これ大人になってから、結構生きづらさにつながってくるようなトラウマのようなね、インナーチャイルドの原因の一つになる、なっている方がとても多かったりいたします。ちょっと写真が古くて画像も荒いのですが、もしそれでも OK だよっていうことでしたら、これうちの子もこの3人の中に入っているんですけど、こう実際にこういう風にやるとこういう感じになるよとか、こういうことが後々の大人になってからのトラウマだったりとか、生きづらさにつながりますとかね、それをどうやって改善していったらいいのかっていうのもお伝えしていけたらなと思っております。完成品はね、とても綺麗とかね、素敵じゃないんですけども、でも子供たちがね、いくつも小さな成功体験を通して自発的に共同作業して、あえて一つのボール、ヘラ、包丁などね、一個しかね用意しないんですよ。それでそれを順番に使ったり、それでやりがいだったり目標や目的、あと方法などをみんなでシェアしたり、ルールやマナーを守る方が楽しく仲良く、それにフォローし合えて、ちょっといざこざあったって仲直りもしやすくなるっていうことを遊びの中から自然と学ぶことで、子供たちってまたやりたいとか、次はもっとこうしたいっていうような希望だとか夢だとか、こう計画性とかね、あとね想像力と想像力、英語で言うとイメージの方の想像力とクリエイティブの方の想像力ですね。そういったような目が出てきます。このケーキの後ね、たこ焼きだとか、あとホットケーキとかお好み焼きとかやったりしましたけども、その当時学校で問題児って言われてた小学校1年2年の子たちがね、どんどん良くなっていったっていうようなね、そんなのもありますので、機会がありましたらそういったのも動画にしていきますね。左の写真のように、手伝ってもらわないとできない、手伝ってもらうのが当たり前っていうような感じで教えていくのか、右の写真のように、自分が興味を持ってやりたいことを思慮深く、それにくじけず、自立して自信の持ち方っていうのを、方法を教えていくのかってことによって、戦後からの洗脳教育から目覚めたり、あと家庭や学校、職場などでのね、いじめとか、それによっての、こう、自らね、意地を選んでしまうような形だったりとか、あと貧困、あと性犯罪などの、その根本的な原因とか、そして原因を知って、対策も知って、生き残って。それで、生き残ったその先の未来の日本のあり方っていうのにも、備えていける。希望に対して備えていけるっていうような、備蓄の仕方なんかもいいのかなと思います。あ、話は戻ってですね、黒のラッカーって私の手って結構、まあ、でかいんです、太いっていうかでかいんですけど、私の手でも大きいし重かったし、スプレーしにくかったので、最初使い始めの時なんかは大人がシューってして、子供さんが缶をくるくる回す担当なんかにするのも良いかもしれません。でね、
ラッカーを使うときには、両手にビニール袋と、あとね、マスク。あと、安い作業用のプラスチックゴーグルですね。こんなようなやつ、メガネをかけてても大丈夫なやつとか、子供さんだったら、100円ショップのね、水泳ゴーグルなのでも大丈夫ですし、度付きのメガネなんかもあります。レンズが、色ピンクとかね、黄色ついてるやつもあるんですけど、できれば透明かグレーですね。後々ソーラークッキングするときに目を守るためにサングラスをかけたりするので、もし併用するのであれば、薄めのグレーがかってる方がおすすめでございます。ね、大人と一緒にね、子供さんスプレーしたりとかね、するときには、風下にいないとか、火の近くではスプレーしない。なぜならば、こうこうこうだからよ、みたいな感じでですね、なんかこう、楽しみながらサバイバルスキルを備えて、言ってあげると、こう、内閣のムーンショット計画とかね、これ言っちゃうとバンされちゃうかもしれないので、ほにょほにょ言いますが、アジェンダ30の計画に飲み込まれない術になっていくかもです。本日ご紹介した商品の URL はいつものように概要欄にて。ここで太陽光調理で使える子供用品なんかの URL も一緒に貼っておきますね。今後の太陽光調理は炊飯などをやる予定です。とはいえ、雨女の私、調理の撮影日に晴れることを切に願いつつ、チャンネル登録していただければきっと晴れるわよ。ということで、お迎えな。それではまた。